戦場をかける竜とならん、うん、そうね、はあ、こちらに攻めてくるぐらいだ。話し合う気は毛頭ないだろうな。私たち、たまきちゃんを守りたいんです。だから、知ってることを教えてください。そうだな、唯一教えられるとすれば、その子を守りたいならそのまま去ることだ。化け物がいきなり？この数は尋常じゃない。お互い争っている場合ではなさそうだぞ。どうする？君たち次第だ。一時休戦させて、まずは化け物を倒さないと。化け物の奇襲を受けて味方が混乱しているみたい。まずはみんなの救援を優先しましょう。見たような風景だな。ま、戦えればどこだろうと構わんが。おや、見覚えのある姿ですね。こんなところで会うとは思いませんでした。どの世界にあろうとも、鬼の排除は最優先指令です。これです。いいぞ。お見事です。これで流れも変わるでしょう。協力してくれてありがとう、猫殿。猫殿ではない、わしは織田信長ぞ。やだ、暴れたりんぞ。切り替え早いね。でもなんかいいな、君のそういうところ。こんなところで邪魔されるなんてね。なかなか刹那さんの思い通りにはならないもんだと。天下への道は険しき、致し方あるの。承知した。玉木は本当に胸を痛めている。なぜ刹那は彼女と戦う？奴の本心が知りたい。ごめんなさい、私からは何も言えない。でもただ見守るだけが優しさじゃないわ。Yeah.
ない草ぶりだ。いざ参る。まだ暴れ足りんぞ。出たとこ勝負。奪った。今のうちに周りの化け物を倒しなよ。出たとこ勝負。と認めます。助けられた。刹那さんのところへ案内するか。
どうするかは私にもわからないけど、これこれが真の三国武装だ。最強の武を見せてやる。私の本気をお見せしますね。いい流れですよ。この調子で私も共にお仕置きです。頑張ってください。強いものぜ。遺伝の術法です。楽しそうですね。ここからが本番です。逃げ場はありません。眩しいご活躍、契約するぜ。見事だ。遺伝の術法です。これが真の三国武装だ。お仕置きです。外しましょう。以前戦った時、刹那殿は玉城殿を本気で攻撃。これこそが最強。思い知ったか。していなかった。それにあなたらを離れたら刹那殿は玉城殿を大切に思っているって。よっ、鬼神両夫殿。なるほど、この力が手に入れば心強い。わかった。あなたたちに全てを話そう。え？ああ。その、ああ、そうだ、頼む。そうね。わかった。プラフト。そうですね。そうですね。プラフト。ホロ。みなぎってきました。え？奇襲の準備をしていたら奇襲されるなんてね。まあ、攻める手間が省けて好都合だわ。こちらも好都合です。その怒りと焦りを私の頭にぶつけてください。ホロ、いくら何でも無茶がすぎませんか。これが私のいた世界の空気。どういった仕組みなのでしょう。増援が来るまで時を稼ぐ。
超問屋が下ろしません。敵が落ち着く前にしばらく制圧します。ほう、いいぞ。総員準備せよ。連携して守備を固める。いざ参る。これこそが最強。思い知ったか。ブラッド、もっと積極的に敵にぶつかるべきです。記憶を取り戻したいのでしょう。いえ、衝撃で記憶は取り戻せないかと。私の場合、錬金術のレシピを本に書き込めば少し戻りますが。なるほど、面白いですね。しかし私には当てはまりそうにありません。実に見事ですね。これ以上は危険だ。一時撤退する。頭に衝撃を与えることは物事の一面に過ぎない。この戦いにはきっと別の意図もあるはず。現に敵はあっけに取られ、私たちはここまで潜入できている。フォローは記憶以外の何かを敵から知りたいのでは。ほう、いいぞ。戦は終わっていない。増援の要請を。高価の憂いは立つべきです。あの伝令止めましょう。困りましたね。一向に記憶を取り戻せません。衝撃が足りないのでしょうか。いえ、もう十分な衝撃を受けているかと。ホロー、もう諦めた方が。出たとこ勝負。今更ですが、この方法は愚かだったと認めます。とはいえ乗りかかった船です。戦いましょう。もはや敵陣に切り込むしかない。ナオトラ殿、残りの味方はお任せいたします。呼ばれて飛び出ました。なんとか頑張ってみます。我が闘志、我が魂、これに見よ。私の本気を見せて。うまくいったぞ。いい流れですよ。この調子で。重いです。おとなしくしていてください。私もやりたい。いい流れですよ。方法を探さなくちゃ。逃げ場はありません。何も。それがいい。眩しいご活躍。どのようなおすすめです。いっちゃいけない。助けて。リョフの力は規格外だな。魔物？彼女たちは何か隠しているようですね。この世界のことはこの世界の人間に。戻って玉木に尋ねてみましょう。
おや、はあ、わかりました。そうですね。承知いたしました。はい。そうですね。なるほど。いいでしょう。そうね。そうだな。